さんこんにちは。カメランイマン TV のカメランです。この動画で初めて僕のこと知る人もいると思うので、まず最初に手短に僕の自己紹介をしたいと思います。僕は小学3年生で日本で生まれ育ったウイグル人です。僕のチャンネルではウイグルやウイグル人に関する情報を配信してますので、よかったら一度見てください。そしてこれからウイグル語も配信していくので、よかったらチャンネル登録しておいてください。はい、僕のお父さんお母さん2人ともウイグル人で、なるべく家にいるときはウイグル語を喋ります。読み書きはそんなまだできないが、小さい頃から身近で聞いたり喋ったりしているから、日常会話はできます。だけどまだ学び中です。そこで自分が学んでるウイグル語を動画にすれば、僕みたいに日本で生まれ育った子供たちやウイグル語に興味ある日本の人に少しでも参考になればということで、今日からウイグル語講座をアップしていきたいと思います。外国語を勉強するときって皆さんまず文字を覚えて、読み方を覚えて、書き方も覚えて、だんだん単語や文章を覚えていくっていう感じの人が多いかもしれない。僕は今、ウイグル語や英語を勉強していますけど、いきなり文章を真似して暗記して繰り返し練習して、その中の単語を覚えているっていう感じです。真似して暗記しているとき、意味わからなくても大丈夫です。外国語ってやっぱりいっぱい聞く、いっぱい話すと覚えやすいと思います。ある程度分かってきたら、書き方や読み方を勉強すると早めに覚えられると思います。まあ人それぞれの勉強の仕方があると思いますけど、僕らはこれでやっています。はい、まずウイグル語ってどんな言葉か簡単に少し説明しますね。ウイグル語は中央アジアで使用されているトゥルク称号の一つで、ウイグル、ウズベキスタン、カザフスタン、キルギスタンなどで使用されています。ウイグル文字はアラビア文字とペルシア文字を土台にして何回も改良されて今の文字になっています。右から左へと書きます。ウイグル語には母音が8つ、子音が24あります。文字の形は単独型以外に単語の頭、中間、終わりという4パターンがあります。見るとなんか難しい感じがしますけど、日本語と同じで語順が同じで、他の違う言葉より楽に覚えられるかもしれない。はい、ということでこれからは一緒に勉強しましょう。私もまだまだなので間違えることもあるかもしれませんが、そこは皆さんよろしくお願いします。今回は1回目の講座ということで話が長くなってしまいましたが、次から前の続きということで直接やっていきます。今回は簡単な挨拶と自己紹介を学んでいきましょう。Yaxshimosiz。Yaxshimosiz。Yaxshimosiz。これはこんにちはという意味です。Yaxshimosiz。Yaxshimosire。Yaxshimosire。Yaxshimosire。これは皆さんこんにちはという意味です。Yaxshimosire。これに返事するとき、Yaxshi。Yaxshi。Yaxshi。これは元気ですという意味です。Yaxshi。または、Tishrikも。Tishrikも。Tishrikも。これは、お元気ですかという意味です。Tishrikも。Tishrik。
Teşlik Teşlik これは元気ですという意味です。Teşlik Men yapıllık Men yapıllık Men yapıllık これは私は日本人という意味です。Men yapıllık Men Uygur Men Uygur Men Uygur これは私はウイグル人という意味です。Men Uygur Siz Uygur mu? Siz Uygur mu? Siz Uygur mu? これはあなたはウイグル人ですかという意味です。Siz Uygur mu? İsminiz ne? İsminiz ne? İsminiz ne? これは名前は何ですかという意味です。İsminiz ne? 名前は簡単。山田、花子、イムラン、カムランみたいな感じです。Men Uygurca öğreniyorum. Men Uygurca öğreniyorum. Men Uygurca öğreniyorum. これは私、ウイグル語を勉強してますという意味です。Men Uygurca öğreniyorum. Yakşı sızlayamam. Yakşı sızlayamam. Yakşı sızlayamam. これは上手に話せませんという意味です。Yakşı sızlayamam. Ya yakşı sızlaydikensiz. Ya yakşı sızlaydikensiz. Ya yakşı sızlaydikensiz. これはいえ、上手に話せてますよという意味です。Ya yakşı sızlaydikensiz. Rahmet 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 これはありがとうという意味ですよ。Rahmet Bilmedim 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 これはわかりませんという意味ですよ。Bilmedim Bildim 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 これはわかりましたという意味ですよ。Bildim Yeni bir deseniz Yeni bir deseniz Yeni bir deseniz これはもう一度言ってくださいという意味ですよ。Yeni bir deseniz Ben Uygurca tanımakka pek amrak Ben Uygurca tanımakka pek amrak Ben Uygurca tanımakka pek amrak これは私はウイグル料理すごく好きですという意味です。Ben Uygurca tanımakka pek amrak Prolegmen Kebap degan tamaklarni yapmakkan Prolegmen Kebap degan tamaklarni yapmakkan Prolegmen Kebap degan tamaklarni yapmakkan これはポロラグメンカバッという料理を食べたことがありますという意味です。ポロラグメンカバッディゲンタマクラにヤッパッカンウイグルチェアシハナボーサデッピールンウイグルチェアシハナボーサデッピールンウイグルチェアシハナボーサデッピールンこれはウイグル料理店教えてくださいという意味です。ウイグルチェアシハナボーサデッピールンブエトラ
たウイグルチェアシハナバーモブエテラプタウイグルチェアシハナバーモブエテラプタウイグルチェアシハナバーモ。これはこの近くにウイグル料理店ありますかという意味です。ブエテラプタウイグルチェアシハナバーモ。最後にホシホシホシ。これはさよならという意味です。ホシ。はい、ということで今回は自己紹介と挨拶をウイグル講座にしてみました。また次回の動画でお会いしましょう。ラフメット、ホシ。